どうも皆様ごきげんよう、コメです。それではスーパーマリオオデッセイ続きプレイしていきましょう。今回も月の石によるパワームーン集めからいこうかな。ここがね、わかんないんだよね、ここ。とりあえずここ、まずここ先に行きましょうか。こっから行った方がいいかな。はい、ここでバブルを捕まえて、これで向こうに向かわないといけないんだよね。で、どっかこの辺、あ、そう、ここか。ここね、高くジャンプしないといけない。オッケー、見切れとんぞ。鮮やかな崖の下で。はい、ありがとうございます。で、近くにもう一個あったから、それも行ってみよう。おっと、ちょっと待って、現地通貨がある。あれは欲しい。え、ここの扉はなんだ。ああ、待って待って、ああ、隠しブロックがあったのね。あ、え、何？あ、ここだったか。硬い地面の割れ目から。はい、ありがとうございます。現地通貨取りに来ただけなんだけどな。ここ行ってみようか。何これ。イエーイ、野菜に囲まれた宝箱。ああ、食材の宝庫ですね。さてさて、フライパンブロスを手に入れましたね。このフライパンブロスで何をしたいかというと、そう、これ、これをぶっ壊したかったの。この中に多分パワームーンがあるはず。最初から気づいていたけどね、ここまでね、あのフライパンブロスを連れてくるのがすごい非常にめんどくさかった。あー、地面の中か。オッケーオッケー。ほい、あったね。オッケーです。チーズ岩の下の宝と。よずみだ。ちょっとヒント通りさんにヒントもらいに来ました。はい、料理の国で見つけたお宝写真。料理の国で見つけたお宝写真。しかも俺お宝写真ここで見つけてないかもしれない。高い山に囲まれて、高い山に囲まれて、柱の影にひっそりと。もうわからんね、もうわからなくなってきたね。あとどれだけ。11個か。11個、結構あるんだよな。結構あるね。どうしようか。ヒントキノピオ行く。はい、ヒントキノピオのところに来ましたよっと。まあ少しずつ買いますか。少しずつ3つぐらいずつで買っていこうかな。あー、あった、こんなところに。これ柱の影か。柱の影にひっそりと。ありがとうございます。なるほどね。いや、これはでも、場所を教えてもらう。わ、ばばばば、これは教えてもらわないとわからん。どの辺？ここ？あ、ここか。なるほどね。溶岩に浮かぶ塩の島と。なるほど。こんなのがあるんだな。この辺にあるらしい。もしかしてこの柱の上か。あ、そうだね。え、でもこれどうやって行けばいいの？柱の上。どうやって行くんだろう。思いつくのはこっからもうジャンプしていくしかないかなってことぐらい。おいおい、からいけるか。いや、これならいけるか。あ、これでいくのか。失敗許されないやつやで。オッケーオッケーオッケー。よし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 、並んだ柱のてっぺんで。ありがとうございます。今のところなんかこう別エリアに飛んで土管でいくっていうものはまだないかな。ニトドリさん、お願いします。はい、大鍋に向かう発射台。
なるほどね。発射台にあるのね。あ、そういうことか。いや、それだったらわかるかもしれない。ちょっと見てみよう。大鍋に向かう発射台ってここのことなんだよ。あ、光ってるわ。わかりづら、これは。そういうことか。なるほどね。ここにあったのか。これは分かりづらいわ。オーケーオーケー、ありがとうございます。はい、ヒント通りさん、もう一回来ましたよと。金株のレシピに、それはね、場所分からんのじゃ。いや、金株はね、何回か見かけてるんだけど、もう場所すっかり忘れちゃってんだよね。さあ、ヒントキノピオさんの出番ですね。注意しないといけないのは、2つ連続して空欄になっているところ、そこはね、土管で別エリアに飛ぶっていう可能性があるんだけど、2つ連続して空いてるところはないね。これはだって金株レシピ3の可能性があるでしょ。あとはじゃあ全部聞いちゃうか。全部聞いちゃおう。よし。さあ、ヒントが見つかりませんということなんだけど、あ、よかった、ダブってるところはないね。似たような場所にあるんだね。了解しました。遠いところからじゃあ行きましょうか。あのチーズの中か。可能性ありますね。この中か。あ、金株。あ、そういえばここあったな、金株。そうかそうか、これなんて言ったらいいかな、フライパンブロスでさ、こさせといてさ、そっからさらにさ、金株運ばせるってやばいよな。わあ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 、やめて、やめ、ああ、金株が燃えた。ふざけんなよ、お前、マジで。持ってきてよ、金株。はい、ありがとうございます。これ3回、レシピ3回、難しいのをやってたわけですね。 OK です。さて、ここに印が出ていますけれども、まさかと思うけど、もう一回ある。はい、あ、品切れなんだ。品切れであるけど、ここに印が出てるのは何なんだろう。あ、上に大鍋がある。ちょっと待って、上に鍋がある。それ気づかなんだ。ちょっと待って。お、これ何？え、何してんの？はい？これはどうしたらいいんでしょう。ファイヤーブロスで来たらいいかな。さて、ファイヤーブロスを捕まえに来たんですけれども、その前に、この周辺にもう一個あるらしいんだよ。どっかこの辺？ちょっと一回山に降りてみようか。この辺、あー、光ってますね。あれですね。難しいところにやるね、これまたね。普通に探索してたんじゃ絶対見つからんでしょ、こんなの。ここ。あ、OK。高い山に囲まれて。わかるかいんなもん。さあ。お宝写真、こんなところにある。写真写真写真撮っておきましょう。 OKOKOK。 よしよしよし。そういえばずっと前に見たことあるな、あれな。よし、ほっ。ではお鍋のところまで行きましょうか。さあ、やってきたけど、これファイヤー、あー、そういうわけではないみたい。無駄なことしたな。探し物は何だろうな。高い壁の上に、はい、ヒントもしかして出し尽くしてる。3つ出てるかな。あ、3つ出てるね。了解。こっから行けるだって。
絶対いけないやつ。厳しいな。こうか、くそー、もっと安全に生きる方法があったわ。高い壁の上にありがとうございます。 OKOK よし、で金株と、おい、 OK、 これよ、ありがとうございます。はい、金色株のレシピ2と。これね、缶を入れてもコインが出てくるんだよ、ほら。あと3つか、了解。これ、あ、これでもお宝写真だね。あとこれか、これわかんないんだよな。あとこれか、了解。あ、お前か、全然気づかんかった、君か。はい、いろんなミュージック聴きたくて旅をしながら探しています。怪物になっちゃった、クッパになっちゃったのやつかな。怪物になっちゃった、どれのことだろう。あ、これでいいんだ、 OK。 いや、はい、料理の訓練、ナイスミュージック。おう、おうおうおう、よかったね。でもね、このミュージックは今はいらんかな。あとでは、ん？ミュージックもしかしてこれで全部揃った？あ、マジで？ミュージック全部揃った？あ、すげえ。で、こっちはあと2つか。了解。料理の国で見つけたお宝写真と、あと、スロットのお店の上にある謎の鍋ですね。了解。はい、大鍋からダイビング、大鍋からダイビング、そういうことか、そういうことか、分かった分かった分かった、なるほどね。鍋の中に入ってさ、なんだろう、鍋の中にバブルで入って火力を上げるっていうステージがあったじゃん。だから本当はバブルを入れるのかなと思ってたんだけど、バブルを入れる手立てがないから、ファイアブロスを連れてきたんだよ。いや、バブルを持ってくる方法確かにあるわ。大鍋からバブルでダイビングすればいいんだ。そういうことか。それは難しいね、気づくの。どこ？こっちか。どの辺だ？ちょっと一応ダッシュしながら行くか。行くぞ！ほっ！多分大体この辺だ。マジか、足りない、今度は足りない。あっ、くそ、方向がちょっと違う。オッケー、あー、全然ダメじゃないか、ダメじゃないか。あー、くそー、うそー、入った？あー、よかったー。マリオがどっか消えちゃったけど。マリオどこ行った？あー、よかったよかった。消えてなかった。でもさ、これ取れなくない？取れないよね、これね。これ取れなくない？どうやって取んねん。どうやって取んの、マジで。上からダイブするか。オッケーオッケー、こっからなら取れるか。こうまでして取れないといけないの嫌だよ。大丈夫か。おっ、オッケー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 。大鍋からダイビング、そして今から鍋に
ダイビングですよね。はい、ではまずパワームーンを供給して、それからお宝写真の海の国へ向かいます。さあ、どれぐらい ?30 個ぐらい ?33 個だったんだね。 OK、 700の大台には乗ったけれども別に特別な何かはなしと。 OK です。じゃあまず海の国に戻りましょう。さて、海の国には一応来ましたけど、あの写真の場所がどこにあるのかっていうのは皆目見当もつかず、多分海の中をぐるぐると回るしかないんでしょうね。ん、ここか。ここっぽいな。オッケー、よし、料理の国で見つけたお宝写真と。一応リスト確認しましょう。料理の国68、これでコンプリート。 OK です。よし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 、いい感じだね、いい感じだね。いまだに激烈バレーは終わってないね。うん、こんな感じか。うん、了解。思ったんだけどさ、このさ砂の国のさ、なんだろう、全く空いてないやつあるじゃん、ヒントも何も。これさ、あの旅行しているアッチーナ人が戻ってくるのかな、世界一周してきてっていう可能性があるんじゃないかなってちょっと思ったんだよね。まあそんな感じです。はい、そうですね、月の石が光ってますね。まずじゃあ月の石を壊して、今回はそれで終わりにしようかな。時間的にもね、まあちょうど収録時間が1時間ぐらい経ってるくらいなんで。あった、 OK。 はい、スケープ、まあ、そんなに広くはないんだよね。 OK です。それではまた次回ということで、最後までご視聴ありがとうございました。もしよろしかったらチャンネル登録、高評価をよろしくお願いいたします。ではまた次回お会いいたしましょう。失礼いたします。上がれないんだけど。よいしょ。